はい、はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット、スターホースポケットプラス、始めていきたいと思います。だけは余ってるんですよね。ここは重要。農園、農園の一部と。農園で収穫できます。わかりにくくなった。もうまあ無料種袋を使って。プレゼントが届いています。無料種袋の意味ってそんなにないよな今。豪華種袋一択でいいと思います。ご存知ですか？なんかあれですね、いろいろ SSR が変わりましたね。俺がレーサーしたいんだよというわけで、刀丸ペーサー続きです。ああ、お、調教したばっかりの時か。これなんでしょうね、このマークは。そうか、ここに調教とか会話したから乗るんだ。聞いてくださいよ。これいいですね、地味に。はい、気にしてなかったけど。お、皐月賞出れるじゃないですか。チャンス。前走ですね。共同通信、はい、勝ちましたからね。中距離2000以上の方が力発揮できるのはまあ間違いない。ベスト馬体重か、今そんなにスタミナもいらんし、気象改善かな。どうでしょう。あと何し、とりあえずまず出ましょう、皐月賞。乗ってくれる人はほぼ乗って、体ぐらいしか乗ってくれる人はいないな。前、北村だったっけ？北村だったよな。北村騎手に引き続き任せましょう。嬉しそうですね。基礎を上げる順番なんで、ケーキとか使います。とにかく大合算にしていかないといけないんで、大合算にご存知ですか？リセットされちゃってますからね。まあ、大合算にがないかもしれない。いい感じですね。人参か。これで。いい感じですね。今週はレースがあります。そうですね、レースあります。476、いいですね。勝負根性、大根ですね。嬉しそうですね。何かご用でしょうか。あ、そうか、2キロ軽いんだ。これがどう響きますか。2番人気ですね。2番人気。1番人気はファンディーナ。投票受付を開始します。そんなに差のない人気ですけどね。先方はサシです。
前に行く馬が少ないんで中山に届くかどうかっていう心配はありますね。さあ G1 サツキ賞です。レーデオールとかペルシアンナイトとかスワブリチャード、サトノアレス、2000これはどの世代だったっけ、2017年だったかな、18年だったか。このサツキ街道を通って最初の栄冠を手にするのは果たしてどの馬なんでしょうか。さあゲートが開いた。スタンドの大歓声を受けながら12頭が飛び出しました。典型的な逃げ馬はいません。思い切って行くのは何か。先頭に立ったのはアルライン、2番ダンディライト、外から行こうというところバンディーナ、プラチナボイス、外から1頭スワーブリチャード、12頭が第1コーナーに向かいます。そのうちにカタノマルペンサ、外を通って5番ペルシアンナイト、そしてそのうちにレイデオロ、それからもう1頭ウィンブライト、内を通りまして7番カデナ、それから11番アウトライアーズ、12頭第2コーナー右にカーブを取ります。内から1頭9番サトノアレス。もう一度先頭から紹介しましょう。1番アルアインがわずかにリード、そして2番手にダンビライトでやります。バンディーナ好位置をマークしました。そしてその後ろからプラチナボイス、内を通って3番カタノマルペンサ、12頭が第3コーナーに向かいます。スワーブリチャードがその後ろ、5番ペルシアンナイト、そのうち4番レイデオロ、10番足毛の馬体ウィンブライトでやります。そのうちからは7番カデナ、サトノアレス、じわっと上がっていく。さあ栄冠を狙う優勝に中山の最後の坂が立ちはだかります。先頭を行くピンクの帽子はバンディーナ、ベルシアンナイトが角を詰めてきた。先頭意地を見せるか、バンディーナ、カタノマルペンサ懸命に追う。先頭岩田とバンディーナ、先頭岩田とバンディーナ、堂々たる勝利です。バンディーナ本戦のボバ戦線、主役に躍り出たのはバンディーナだ。一番人気答えましたね、バンディーナ、カタノマルペンサが3着ちょっとずぶいな。いまいちだったようです。あとはやっぱり1着12番2着初めての距離が戸惑うのか。5番3着3番以上のように確定しました。2点に出したことなかったですからね。結構その新馬戦最初のレースを終えた馬が戻ってきました。最初の14かな。オッケー、おとなしい。470キロ。か、疲労回復を選ぼう。うれしそうですね。そんなに減ってないからな。ダービーは5月を5週 ?5 月を5週か。3週。放牧すると5月を3週か。3週しか調教ができないことになってしまう。そういえば、状態いいですね。もう一週休ませよう。これで復帰させます。ベスト馬体重は増えましたね。478キロ。成長し、一段成長したってことになります。何かご用でしょうか。気象に問題がないことは分かったんで、もっと距離が伸びると力発揮できそうですね。まあ、ミチュアルはどうなのかちょっとまだつかめなきれないとこありますが、ダービーの方がむしろこの馬チャンスだと思います。ダービーで果たしてどのような結果になるのか、勝ってほしい。応援よろしくお願いします。チャンネル登録高評価もお願いいたします。ブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してます。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。
ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。